今回の問題、クラウドのサービスモデルについて答えてください。クラウド事業者がアプリケーションまで全てを管理し、ユーザーがアプリケーションを利用するサービスのことを何々と言います。クラウド事業者が OS、ミドルウェアまで用意して、ユーザーがアプリケーションの開発および構築して利用するサービスのことを何々と言います。クラウド事業者がハードウェアまでを用意して、ユーザーは OS より上のレイヤーを管理するサービスのことを何々と言います。当てはまる言葉を考えてみてください。少し時間を置きます。それでは答えの発表です。クラウド事業者がアプリケーションまで全てを管理し、ユーザーはアプリケーションを利用するサービスのことを SaaS と言います。クラウド事業者が OS、ミドルウェアまで用意して、ユーザーはアプリケーションの開発および構築をして利用するサービスのことを PaaS と言います。クラウド事業者がハードウェアまで用意して、ユーザーは OS より上のレイヤーを管理するサービスのことを IaaS と言います。お世話になっております、マサルです。今回のテーマはクラウドのサービスモデルについてです。よく目にするなんとかアースみたいなやつですね。勉強して理解することはできるんだけど、なんとなく知識が定着しないなという方も多いのではないでしょうか。この動画でもう一度学習して、一緒に知識を定着させていきましょう。今回の動画の流れは、プライベートクラウドとパブリッククラウド、そしてクラウドサービスとして SaaS、PaaS、IaaS の順番でお話ししていきます。それでは早速始めていきましょう。クラウドは大きくプライベートクラウドとパブリッククラウドに分かれます。プライベートクラウドはその言葉の通り、一つの企業が専用で利用するクラウドです。クラウド事業者にその企業が専用で利用できるようにクラウドを構築してもらって利用します。用意してもらったサーバーのリソースはその企業が占有して利用することができます。占有して利用することができるので、セキュリティ強度を強くしたり、その企業に合わせてカスタマイズをすることができます。しかしその分、導入コストや管理のコストがかかります。例えば A 社なら、 A 社専用のサーバーを用意してもらって、そのサーバーのリソースを A 社が占有して利用することができる。このような利用方法がプライベートクラウドです。一方、パブリッククラウドはユーザー問わず、複数のユーザーや複数の企業がサービスを利用することができます。例えば A 社がパブリッククラウドを利用する場合、すでに Z 社が利用している場合、Z 社と A 社はそのサーバーの CPU、メモリ、ストレージ容量、ネットワークなどのリソースを共有することになります。リソースを共有することで低コストでサービスを導入することができます。ちなみにリソースを共有すると言いましたが、アクセス権などはもちろん制御されています。別の契約者同士で情報が見れたりするようなことはありません。パブリッククラウドはマンションのようなイメージですね。みんなでエレベーターを使ったり、ゴミ捨て場を使ったり、廊下を使ったりしますが、それぞれ個室になっていて鍵をかけているので、プライバシーは守られているような状況です。それぞれの信頼度と自由度、コストを図式化するとこのような関係になっています。プライベートクラウドを使うと自由度を高くすることができますが、その分コストも高くなります。そしてリソースは占有することができるので信頼度も高くなります。パブリッククラウドは自由度が低くなりますが、その分コストも低くすることができます。リソースは共有するので信頼度も低くなります。ここは補足なんですが、プライベートクラウドとパブリッククラウドを両方使うハイブリッドクラウドという利用方法もあります。例えば日本政府がパブリッククラウドを導入しているという記事を読んだことがあります。機密情報はプライベートクラウドを使って管理し、その他の行政情報はパブリッククラウドを利用する、このような利用方法ですね。情報によってプライベートクラウドとパブリッククラウドを使い分ける方式がハイブリッドクラウドです。まずはここまでプライベートクラウドとパブリッククラウドについてお話ししました。次はクラウドサービスについてです。パブリッククラウドはすでにできているサービスを利用するので、その提供されるサービスによって SaaS、PaaS、IaaS に分かれます。まずは SaaS から見ていきましょう。 SaaS はソフトウェアアズアサービスの略です。 SaaS はクラウド事業者がアプリケーションまでの全てを用意してくれます。ユーザーは用意されているアプリケーションを利用します。代表的な SaaS は iCloud、Microsoft Office 365などがあります。 SaaS は一般ユーザーとして一番身近なクラウドサービスになっています。次は PaaS です。 PaaS はプラットフォームアズアサービスの略です。
ミドルウェアまでをクラウド事業者が用意して、利用者はその環境を使ってアプリケーションの開発などをすることができます。ここで出てきたミドルウェアという言葉ですが、ちょっと聞きなじみがない方もいると思うので補足します。ミドルウェアは OS とアプリケーションの間に立って両方を補助するソフトウェアです。代表的なミドルウェアとして、データベースであれば MySQL や Oracle、 ウェブサーバーであれば Apache や IIS などがあります。このようなミドルウェアが OS とアプリケーションの間に入って特定の処理や高度な動作を行います。代表的なパースとして Microsoft Azure、 Google App Engine などがあります。最後は IaaS です。 IaaS はクラウド事業者がサーバー、ネットワークなどのインフラに関わるリソースを用意します。この中で利用者は独自の OS を導入したり、仮想サーバーを作ったりして開発を行うことができます。代表的な IaaS は Amazon EC2、 Google Compute Engine などがあります。それでは今回はプライベートクラウド、パブリッククラウド、そしてクラウドサービスについて一緒に勉強しました。今回の動画をまとめる前に少しだけお知らせをさせてください。私はネットワークを基礎から学んで CCNA を取得するためのオンラインコミュニティ、みんなの勉強部屋を運営しています。2023年、何か新しいことを始めたいと思っているあなた、今年はネットワークの知識を一緒に学ぶのはいかがでしょうか。我々の生活にインターネットは欠かせないものとなっており、エンジニアとしてネットワークは知っておきたい基礎知識となっています。コミュニティにはネットワークエンジニアだけではなく、さまざまな人が参加してくれています。職場以外のエンジニアと交流して情報交換するのもとても面白いと思います。興味を持ってくださった方は紹介動画、参加 URL を概要欄に用意しているので、ぜひご覧ください。それでは今回の動画のまとめです。クラウドのサービスモデルについて答えてください。クラウド事業者がアプリケーションまで全てを管理し、ユーザーはアプリケーションを利用するサービスのことを SaaS と言います。クラウド事業者が OS、ミドルウェアまでを用意して、ユーザーはアプリケーション開発および構築をして利用するサービスのことを PaaS と言います。クラウド事業者がハードウェアまでを用意して、ユーザーは OS よりも上のレイヤーを管理するサービスのことを IaaS と言います。それでは今回の動画は以上です。もし今回の動画がお役に立てば、高評価、チャンネル登録をしていただけるととても嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。最後まで動画をご視聴いただきありがとうございました。